どうも、トードルです。はい、ということで今日もクラシラやるお送りしていきたいと思います。そして、ボンジュール、ボンジュールだ。どうもです。どうもです。ということで、本日もボンジュールさんに来ていただいております。まあ、数が多すぎるという苦情が毎日1000件以上私のところにね。え、そんなに？そんなに？そんなに？1000件以上来るんですよ。1000来てます。1000来てます。1000来てます。結構大台ですよ。苦情の大台じゃないですか、1000は。まあでもそれでもね、あの100人ぐらいやっぱドズボンが好きって言ってくれてるんで。10分の1じゃん。それ、そのコンテンツはやめた方がいいですよ。だとしたら。K2G チャンネル知ってますか？はい、知ってます。ダソクさんと歌舞伎さんがやってるクラロワのチャンネルなんですけども、そうですよね、はい、クラロワ毎日あげてるんですよ。ほう。で、この前すげえ面白いあの企画してて、はい、それを今日はパクる企画でございます。あ、パクってしまう。いや、ちゃんとさっきダソクさんに LINE していいよっていう、もちろんいいよって言っていただいたんでパクります。ありがとうございます。ありがとうございます。本日やっていく企画、こちら。1回死んだキャラクター、二度と使えなくなるロワイヤル、やっていきたいと思います。おお。これ面白い。これやっていきたい。これ面白いですもん。その一回要はタワーとか、ユニットがやられてしまったら、もうそのユニットは出せません。はい、だから8回しかタップする必要がないと。確かに省エネクラロワ。省エネって省エネですけど。で、私たちは特別ルールを足します。はい、平均コスト5以下、うん、じゃないと全部重くなっちゃうん で、ね、平均コスト5以下でユニットのみ、呪文とか建物はなしでユニットのみでいきましょう。で、もしどっちかのタワーが、落ちなくて引き分けになった場合は、はい、ダメージ量で勝負しましょう。なるほど。残りタワーのダメージが少ない方が、少なくさせた方が勝ちですね。もう要するに多分与えた方が、はい、合計値じゃなくてどっちか。はい、はい、ということでやっていきましょう。まずはデッキスインキングタイム。はい、ということで私は出来上がりました。ボンさん大丈夫ですか？もちろんです。本当ですか？もちろんです。本当ですか？はい。 5以下ですよ。これは強い。これも1回しか出せないんで、はい、ここぞというところで出さないといけないユニットばっかり私は取り揃えました。はいはい、いや、僕ももちろんですね。5以下だから5は OK なんですね。5は OK です。 OK です。 OK です。それでは参りましょう。ボンジュールだ。よいしょ。なんで急に今行きます。はい、行きましょう。よっしゃ、ボンジュールだ。これ結構緊張しますね。緊張する。一回あれですよ、スタンプももうよろしく出しちゃダメですよ。え、禁じられた。違うスタンプ OK。 違うスタンプ OK。 違うスタンプ OK です。かぶせる。はい。出しづらい。これどっちかが出したらどっちかが出すっていう。そうですよね。そうですよね。これそうなりますよね。そうですよね。難しいな、これ。ジャン負け出しましょうよ。一斉のせい出します。あ、一斉のせいで一発目出しましょう。あ、確かそれいいかも。はい、はい、いきますよ。一斉のせ。なるほど、なるほど。しかも左であった。ちょっと待って。これは私が残るんじゃないですか。ごめんなさい、足します、ね。はい。2個目いきます、2個目。はい。いや、これは優勢ですよ、ドズル選手。ドズル選手優勢。ただ、後ろから出さなくていいから。ネクロマンサーってほっといたら大変なことになるの。いやいや、もう後ろ出してますから。バルキリーを。なるほど。とはいえだな。どうしよう。これはさあ、これこのままいったら相当ダメージ入るよ。いや、そうでもないでしょ。そうでもないでしょ。ここは受けの判断。受けですよ、これは受けの判断。これ受けですよ。はい。これ受けですよ。じゃあまあ、ドズル選手、リードですね、ここは。リード。またこれ一斉のせい。一斉のせいきますか。ちょっと待ってよ。いいっすか。いいっすよ。一斉のせ。あー、これはどうだ。これはどうだ。はい、これ怪しいっすね。怪しいな。これどう来るかな、相手どう来る。え、エルイズ持ってます。え、なんで来てるの。そんな質問ないでしょ。エルイズ持ってますか。あー、ザッピー嘘でしょ。こいつね、多分ね。あー、やばい。ザッピー、オッケー。こっちの見て、あの、ミニアウトローみたいな。あ、でも若干リード、若干リード。まあ。リードが広がりますね、ボンさん。はいと。はい。どうしますね、一回これで受けて。なるほど。そしてザッピーが消えたんで、こいつを差し込んでいきましょう。なるほど。形を作っていきます。こちらも。はい。2回目ダメですよ。ああ、なるほど。もちろんそんなミスしない。ああ、なるほど。だとこうでしょう。おお、なんかこうでしょう。でも今、あっち行くなって、あっち行くな、あいつ。オッケー。
ッケーオッケー。え、どれを出してないか分かんない。嘘嘘、覚えてない、覚えてない。え、ってかあと1枚じゃないですか。あと1枚です。あと1枚、あと1枚です。あと1枚どうしよう。やば、どこで使うか。俺待ってても私は勝てますから確かに確かにそうだ私は待つだけでいいという。いやーやべ、無理だ。残り1枚が何かによるんですよ、お互いの。そうなんですよね。はい、俺が出すしかないですよ。そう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 。雑魚すぎる、さすがに。はい、これはグッドゲームですね。はい、どうも。これ落ちなきゃ俺の勝ちだ、俺の勝ち、落ちなきゃ。はい、どうもありがとうございましたなんで最後プリンセスのこと。あいつだけは処理できないじゃないですか、タワーが。あー、なるほど。そう、だから最後の1枚で生き残ってたら確かに確かに絶対強いんですよ。超強い、超強いじゃないですか。シークレットカードだ、それ。そう、超切り札が、はいはいはい、確かに確かに。最後だって私が適当にアイスピードかペッて出して、そうプリンセスだったら勝ちですもんね。勝ちですもん、こいつが最後生き残ってる。なるほどね、大逆転劇があるかもしれない。あったかもしれない。はい、ということでこれ面白いですね。めっちゃおもろいですね。めっちゃ面白い。割と使ったカード忘れがちって。確かに確かに、はい、危なかった危なかったというところで、はい、本日はボンさんと一緒に一度死んじゃったユニット二度と使えないロワイヤルやっていったわけなんですけれども、まあ、特殊ルールはねとにかくいろいろやっていきたいと、ね、言ったところで、皆さんのおすすめルールとかあればね、ぜひコメントで教えていただければなと思います。お願いします。そして、本日パクらせていただいた、KTG チャンネル、はい、こちら下にね、チャンネルリンク貼っておきますので、ぜひとも土足さんたちの動画も、チェックしていただければなと思います。思います。ということで、本日の動画はじゃこんな感じで、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。